こんにちは、ビハイヤの松村です。場外のニュース配信してまいりたいと思います。今回のニュースですね、ロードトゥードラゴンオリジナルサウンドトラック発売日が、8月15日金曜日に大決定ということで、こういったニュース届いております。こちらですね、人気のアプリ、アクションの、パズルですね、パズルの、アプリになっております。ロードトゥードラゴン、こちらのですねサウンドトラックが、リリースされるということでニュースになっております。すでにですね200万ダウンロードを超えて、2年間すでに、リリースされてから人気を博しているタイトルという感じですね。そちらのサウンドトラックを発売されているのは非常に喜ばしいニュースだと思います。アプリのですねサウンドというのはやはり普段なかなか、音をなしにして、聞いてしまっているという方も多いかと思うんですけれども、こういった機会にですねぜひとも一度、アプリのゲームのサウンドがどうなっているのか、そういった部分をですね考えて聞いてみるというのも面白いのではないかと思います。公式のサイトからはですね視聴もできるということなので、ぜひとも一度お聞きになってみてはいかがかと思います。今後もですねこういった業界のニュース、随時配信してまいりたいと思いますので、どうぞよろしくお願いいたします。